れでもデザイアンが狙っているのはロイドだ。それにロイドはもともと村の人間じゃない。ドワーフに育てられたよそ者だ。だったら僕も出ていく。僕も同罪だ。ジーニアス、お前ならば仕方がない。村長権限でここに宣言する。ただいまをもってロイドとジーニアスを追放処分とする。出ていけ、出ていけ、迷惑すまなかった。その気持ちがあるのならどうか巫女様を追いかけて守ってやっておくれ。そうすることで世界が救われればきっと皆の気持ちも変わるじゃろう。これきっとそれを望むはずだ。ああ、償いはする。俺のせいで亡くなった人のためにも必ずコレットを守るよ。僕はロイドについていくよ。ロイドが追放されたのは僕のせいだもん。だからずっとついていくから。なあジーニアス、そのエクスピアはお前が装備しろよ。マーブルさん、要の門の使い方はゆっくり説明するよ。どうせ長い旅になるしな。そうだね。決まれ、ウィンドバスター。全面で助けるか。決まれ、ウィンドバスター。魔人剣、決まれ、ウィンドバスター。よーし、終わり。
剣させるか。決まれファイアボール決まれブーストバスま、こんなもんさ。こんなに暑いんだ。言い伝えによるとこの地方のどこかにイフリートに通じている門があるんだってさ。この辺りが暑いのはイフリートの影響なんだ。イフリートに通じるもん？それってもしかして。コレットたちが目指している封印ってのはきっとそれのことだよ。そっか。じゃあこの地方のどこかにコレットがいるんだな。それにしてもお前物知りだな。僕はロイドと違って授業中に居眠りなんかしてないからね。なあジーニアス、何ロイド。なんでディザイアンなんかいるんだろうな。奴らさえいなければみんな幸せに暮らせるのに。そうかな。本当にみんな幸せに暮らせるのかな。あ、ごめん。ディザイアンが悪の元凶なんだよね。んなこと決まってるだろ。そうだよね。
するな。邪魔しないで。決まれ。アイアンボール。無駄無駄。ま、こんなもんさ。